撮れてるかな。これか。はい、こんばんは。相棒が世界一大好き、893チャンネルです。はい、今日はですね、テレビでドラマ相棒シーズン23が、まあ、放送されていたんですけど、まあ、俺はね、まあ、その相棒のファンということで、まあ、毎シーズン見てるんですけど、はい。やっぱ相棒というと、やっぱ水谷秀さんですよね。はい。で、今回のね、ちょっと相棒に関してはね、まあ、正直、まあ、前回の相棒が、ちょっとね、あんまり思わなかったんですよ。相棒シーズン22が、まあ、正直、全然思わなかったんで、思わなかったんで、まあ、今回ちょっと大丈夫かなと思ったんですけど、まあ、この1話に関しては、ま、結構、なんだろうな、おもろかったなと思いましたね。はい。で、ちょっと、キャストのページ、どこだろうな、どこだっけ。ここか？あ、ここね。ちょっと待ってね。押せないと。ちょっとストーリー行かないでしょ。だってストーリーわかんない人も今ね、相棒見てない人もか。まあ、第1話、警官 A、要人暗殺の罠、姿なき、首謀者。はい。まあ、ということで、まあ、なんか、そういう事件の、はい、感じなんですけど。まあ、今回のね、まあ、ストーリー、まあ、第1話、まあ、結構良かったなと思いますね。はい。で、まあ、キャストとかも、まあ、ちょっと見ようと思いますけど。まあ、今回もこんな感じですね。水谷豊さんと、やっぱ寺脇康文さんと、で、なんかほとんど仲間由紀恵さんと、浅利陽介さんですね。まあ、浅利陽介さんだって毎回出てるからね。てか、ヤマピーいないのよ。ヤマピー出ないとやっぱつまらない。で、あとは、鈴木、なんだっけ、砂羽さんとか、あとこの鈴木杏樹さんとかいて、てか、成宮くん好きだったんだよね。成宮くんさ、なんだっけ、まあ、これ言っていいかわかんないけど、未成年との不祥事でね、ちょっと、それで、そう、やめざるを得なかったらしょうがないんだよね。うん。まあ、しょうがないね。それやめざるを得なかったらしょうがないけど。まあ、それはちょっとね、ハニトラやと思うんだよね。うん、まあ、正直。うん、アシナセイさんだ、アシナセイさん。あと、木村カナさんと、杉本哲太。あとは誰だっけ、小野涼。水谷豊さんと、寺脇さんとかね。まあ、今回のね、まあ、やつも面白かったんですけど、まあ、正直言って、まあ、前回のがね、面白かったなって思いますね。はい。まあ、ほんまにね、今回、まあ、相棒23なんですけど、まあ、つまらなくはないんですけど、なんか、前回の相棒22の方が面白かったなと思いましたね。はい。まあ、というかね、なんだろうね、やっぱり相棒ってね、ワンパターンなんですね、ワンパターン。はい。まあ、だから、まあ、俺はね、なんかあんまり、なんかもうテレビで見ないなと思いますね。はい。まあ、ということで、なんだろうな。正直、あれだよね、反町の頃が一番面白い、反町の頃は。はい、反町の頃は。はい。ね、まあ、ということで、まあ、相棒、まあ、シーズン23なんですけど、まあ、つまらなくはないんですけど、まあ、正直言って、なんか今回のシーズンは、なんか別にそんなにおもろなかったなと思いましたね。はい。まあ、ということで、まあ、第2話見るかわかんないですけど、この第1話に関しては、まあ、正直言ってかなり思んなかったなと思いましたね。はい。いや、ほんまに思んなかったです。はい。